はい、こんにちは、のぶです。では526日目、ネクロール、チャレンジ15回ということで今日もやっていきたいと思います。寒いです。ネクロールするので、今まではこの帽子も取ってたんですけど、さすがに寒いので、帽子ニットをかぶってても、ネクロールできるかなと思ってやってみたら、できたので今年からかぶっています。でコートもジャケットも着て本当はやりたいんですけど、ネックロールなんでジャケットも着れないっていうことでちょっと寒いです。首元が寒いです。ではで昨日ですね、シルエットここに、手の置く位置なんですけど、結論から言うとももでこうちょっと置く感じの方が様になってるのかな。腰に置いたりとか、腰に置くとなんか腰とかこう腰の付け根、腰に置くともうおじいちゃんみたいになっちゃうので、付け根も良かったんですけど、で膝とかこれはちょっともう肩が下がっちゃうのでやっぱダメでしたというところで、今のところ、あとこうカッコつけるのもまだちょっと早いのかなと思います。で、これはいいんですけど、前のでこっちの手がちょっとどこに置けばいいのかなって思ったりとかして、ということでももにちょっと置いて添えてこうネックロールするということで、今日はちょっとやっていきたいと思います。では行きましょう。早速よし、帽子もあるとやっぱ邪魔ですね。外すと寒いし。
徐々にできて、あとはボールを離すタイミングですね。力が伝わらない。